こんな感じで、うん、すっごい甘いからどんな人生でしたか？次世代農家みたいな。次世代いいねいいね、はい、それいいね、はい、じゃあ、うん、じゃあ今日は次世代農家に焦点当てて、はい、こういろいろ我々に見せてくれたらと。ああ、わかりました、わ、うん、かりました。こんな働き方してますよとか、うん、ああ、うん、これはじゃがいもです、うん、種芋です。種芋、はい、ああ、これは北海道から取り寄せるやつ。これは北海道からです。うーん、はい、今はメイクインゴールド2種高、うん、3種類作ってます。あ、そうなんだ、はい、なんかよく島でジャガイモの品種でなんか バレーショ、はい、って聞いた気がするんだけど、うん、そうじゃなくて他の3つをやってる。いやいや、ジャガイモのことをバレーショっていうの。すいませんすいません。で、はい、今から切っていくのはメイクインです。うん、はい、これがめちゃめちゃ美味しい芋なんですよ。うん、多分ジャガイモの中だったら一番美味しい。うん、しっとりしてる感じ。これ食べたらやみつきですよ。うん、で、ギエミがすべて触るジャガイモはめちゃめちゃ美味しい。そうなんや。これ全部触ってるんで。ああ、もう漏れなく。そうです。もう魔法かけてるみたいな感じだね。そうですよ。もうでも私特技があってカッピングめちゃめちゃ早いんですよ。うん、カッピング。はい。多分選ぶで一番早い。普通はこういう包丁なんですけど、うん、私レベルになったら、うん、こんなカッターを、うん、もうマックスまで上げて、うん、切ります。あ、こんな感じでずっと切っていきます。こんな感じ。手慣れたもん。まあ、この芋は S サイズなんで、うん、まあ2等分でいいんですけど、うん、L サイズとかになったらまた3等分4等分みたいな感じで、うんうん、カンカン。このジャガイモたちも、うん、私たち切られてんの何なのって思って私たちどうなってんのみたいな。なんかかまいたちみたいなね。目があるんですよ、ジャガイモには目が、うんうんうん、このね、目があるんですけど、うんうん、瞬時に見えます。この目から、うん、発芽する。そうそう、そうです、そうです。初めてどれくらい経つ。私は、本格的にやりだしたのは5年前からです、はい、それまでは島の外出てたと。あ、島の外出てました。うん、普通にあの営業レディーしてました、営業。どこで？最初大阪でやってたんですけど、そうなんだ。鹿児島に移って、うん、で、まあ、代理店みたいな感じでやってました。うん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 、ハワイにも行ってたよね。そうそうそう、そうです。で、ジャガイモって半年しかないんですよ、うん、10月に植え付けて、うん、4月の末に掘り取ったら終わりなんですよ、うん、私の仕事はね、うん、だから私あの半年農家して半年は自由っていう生活をずっとしててみたいな。じゃがいも作ってない時期にまた別のものを作ることできるじゃないですか。あ、できます。だけど基本はじゃがいもに、はい、あの集中して、で、半年自分のまた、農業以外の時間も作ってっていうふうにやってたってこと。はい、海外行ったり国内外行きたいとこ行ったりみたいな感じです。で、ちょっと短期で働いてみたいなと思ったら働いてみたりみたいな、うんうんうん、ただメインはジャガイモです。もうどこに行っても心の中にはジャガイモがあり。そうですね、ジャガイモには夢があるっていう感じ。そうなんだ。はい、ジャガイモ農家スタイルが次世代農家っていう。あ、そうですね、はい、そのシーズンにガツンと稼ぐみたいな、はいはいはい、で、そのフリーのシーズンは知識、教養、増やす、うん、人脈、うん、はい、そうか、その人脈とかいろんなものがまたジャガイモを売るっていうところにつながっていくかもしれない。あ、そうです。結局はね、で、うん、私あのバナナ今年から売り出したんですけど。今年からなんだ。そうです、そうです。なんか今までは趣味で作ってたんですけど、うん、これなんか今年から、まあ、コロナで、うん、その都会に行けなかったっていうのもあるんですけど、うん、でそれでバナナを本格的に作り出して、うん、で本格的にふるさと納税とか、はいはい、こうインスタグラムとかでアップして、うん、売りまくるっていう。インスタでアップし始めたって本当最近なんだ。あ、最近です。今年から、本当に今年からです。めっちゃやり方こなれてるからずっとやってたのかなと思って。え、本当ですか。昨日もちょうど笹川に行って、はい、あの JFC の紙。ああ、純一フライドチキン。そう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 、あれ私が10分で書きましたから、ね、忙しいのに純二が書いてっていうから、分かった分かったとか言ってああってあれも絵うまいし芸達者っすね。うまかったですか。うまかった、うまかった。あんなんさらっと書けないと思うよ。わどまりの中心でアイと唐揚げあげる、うん、これひたすらずっとやるの。あ、そうです、そうです。すごいね。洋楽かけながら。
ガンガンに、はい、上がる曲みたいなのあるやつ、リズムに乗ってパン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 っていう感じの、そうそうそう、そんな感じでたまに指切りますけどね、細いな、つばつけたけば大丈夫なんですけど、傷だらけ、本当に傷だらけ、私のって今の作業をこれ、そしてこれをやるんだよね。いや、これはもう一部です。一部、はい、これは倉庫の中にもいっぱいあるんですね。そんなにあるの。今、うち10兆ぐらい作ってるんですよ。わお、10ヘクタール、うん、今 5ヘクタールは植えたんですよ、うん、そうで、あと半分って感じです。何パーセントぐらい、もうその 1% もいってない。 0.001 ぐらいですかね、そんな、はい、だってこれ多分4箱ぐらいですもん。農業って大変だな、はい、すごいな。カッティングしたらお父さんとお母さんがトラクターで植え付け作業、これ植えるんだ。そうです、そうです。で、その後は梅土作業、前だって土を上げる、はい、ね、でその次があのネット張る、うん、あ、はいはいはい、あとは消毒、うん、そしたら、うん、1月の末か2月から収穫開始です、うん、でうち3人でやってるんですよ、うん、本当に3人、うん、両親とゆみさん、そうです、そうです、うん、なので、あまり人件費とかかけてない、うん、その代わり機械をめちゃめちゃ買ってます。あ、なるほど。それの方が効率もいいし、はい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 、仕事がスムーズに進む。うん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 、うん、はい、それと並行して私はズッキーニとか、まあ、ちょっと趣味の延長程度に2ターンぐらいやってるんですけど、うん、でこれを、うん、植えるんです、うん、これを植えるんだ、はい、うん、なんでズッキーニをやろうと思ったの、趣味で。まあ、なんか私 4H クラブっていうのに入ってて、うん、もう4年前ぐらいに初めて導入したんですよ、 4H クラブが。なんか聞いたことある、うん、もうここではズッキーニって全然知ってる人いなかったんですね、うん、でそれでなんかイタリア野菜を作ろうっていう話になって、うん、で何がいいかなって話し合った時に、うん、ズッキーニはみたいな、うん、ってなって、あ、じゃあズッキーニ作ろうかって、宮崎に行ったり、うん、長野に行ったり、うん、熊本行ったりみたいな、うん、いろんなとこ行って勉強したんですね、うん、お金と時間かけて、うんうんうん、何ね、あ、まあいいです。それでなんかこう作り始めて、最初の年は全然できなかったですよ、うん、もう変形とか B 級品ばっかり、うん、だけど今は、うん、今ちなみに何年目ですか。4年目です。4年目、じゃあ4年ずっとかけてようやく、そうです、ようやく手術したのが今なんだ。土作りから何地道に、そうです、そうです、うんうん、素晴らしい。なんなら4年前にズッキーニ知ってる島民がほとんどいなかったんですよ。なるほど。だけど今は9割の人がズッキーニを知ってます。何調べなの9割ってポンって出てきたけど本当に。じゃあ90歳ぐらいのおばちゃんにこれ何ですかって言った、うーん、キュウリとか言ったのが、うん、ズッキーニって言う。ああ、それは9割知ってるわそもそもなんでイタリア野菜をやろうと思ったの、ズッキーニの前に。なんかその 4H クラブの人に、うん、あのイタリアン料理店のオーナーがいて、うん、あのクストのあそれでなんかイタリア野菜作る。なるほど、うんうんうん、その中からさらにズッキーニを選んだのは、は一番収穫量があって、あ、で販売しやすい、あ、で、あの主婦層に人気。ああ、確かに確かに、はい、うん、使い勝手良さそうもんね、食材として。今ハンドは島島内で販売してる感じなの、はい、島内と私の、うん、あのお客さんと、うん、私のお客さんっていうの。私お客さんいっぱいいるんですよ。どういうことあの私のファンっていう人がいっぱいいて、ファン、はい、ファンね。当該のってこと。当該、当該、当該からも熱烈なファンがいるんだ、はい、そうなんですよ。50本送ってとか100本送ってとか、あ、本当、はい、いいね。そうそうそう、そうなんです。そういうのに送ったり、うん、あと農協に出してます。うーん、で、B 品は直売所に、直売所っていうか無人販売所ですよ、はい、私こんな感じですけど、うん、仕事はめっちゃ細かい、うん、接客もめちゃめちゃ細かい。接客も、はい、だってお手紙付きで必ず送ります。あ、だからこうリピーターっていうかファンになってくれるってもあるかもしれないね。まだもう私が営業しなくても友達が営業してくれて、うん、こうインスタとかで、あ、インスタ農園さんのバナナめちゃめちゃうまい、うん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 、あげてくれるんだ。そうそう、でインスタから欲しいですみたいな、うんうん、いっぱい来てる。うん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 、すごいね。応援される力を持っている。ありがとうございます。テクニックありますよ、そりゃテクニックしかないですか私作ってるのってじゃがいも、ズッキーニ、バナナ、はい、
他もあと枝豆も。ああそういえば美味しかったやつだ。枝豆うまかったね。はい、枝豆と、うん、あとはジーマミって言って、うん、ジーマミも落花生も作ってます。ああそうなんだ、うん、はい、あとはニンニクとか、へえ、まあ、結構いろいろ作ってます。本当だね。ここら辺に食べれるのめっちゃいっぱいあります。バンシロとか、はいはいはい、あとシークワサーとか、うん、あとはオートクリームとか、うん、もう私多分こっちにいたら全然しなんか食べるのに困らないと思う、うん、あと紫芋とかも作ってます。うん、もういくらでも出てくるね。そうです、そうです。もう島にあるやつは全部、うん、今のでもう7-8くらいは出た、はい、失礼します。上の方がいいんですけど、あ、上あとで、あの無農薬で作ると大変なんですよ。こうやって虫に食べられる。あ、確かにね、はあ、こんな感じにでかくなって、お、だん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 、おお、すごい綺麗。綺麗だね、ピカピカじゃん。へえ、ナスみたい、このテカってる感じ。そうですね、ツヤ感がすごいんですよ、うん、で、うちのズッキーニの売りっていうのがすっごい甘いから、うん、へえ、レバナのここにアリが寄ってくるんですよね。あれ、あ、いないけど、うんうん、その甘いっていうのも何かいろんな試行錯誤重ねて甘くした。まあここではあんまり言えないんですけど、私の研究の結果なんで、はい、自家製の、うん、うん、なんで、とか、とか、とか、すごい入れたやつをここに巻いた。ピー入れとく？今、ピーピーピー入れたの。事務所 NG。はい、1本の木から15本ぐらい取れます。へー、15本も取れるの？はい、植えてから、収穫できるまではだいたい期間はどれくらい？1ヶ月です。え、そんなに早い？はい、まあ私の管理のもとやったら1ヶ月、うん、あ、なんなら種まいて、うん、苗になるまで10日間、うん、でそっから定植って言って植えるんですよ、うんうんうん、そっから1ヶ月で、うん、もう実が取れます。へー、はあ、じゃあそうやって早く取れるのもまたテクニックがいるんですけど、うんうんうん、これもまた P で。OK, OK, OK. P ってか言ってないよ。一本手作業で結び直しをするっていうのがあって。うんうんうん、こういう手間暇をかけて立派なズッキーニを作ってる、ね。あ、そうです、そうです。こんな感じね。うーん、お花を雌花に受粉させるんですよ。うん、ああ、じゃあもう手作業でやるの？そうです、そうです、私の場合は。なんかあのマンゴーの受粉とかってミツバチにやらすけど、うん、はい、そういうやり方もできるのかな？私ミツバチは信用できないんです。自分しか自分しか信用できないんです。なるほど、なるほど。料理とかで使うには何がいいですかね。料理ですか、うん、天ぷらとか最高。ああ、めっちゃうまそう。生だったらシャキシャキ系、うん、シャキシャキ系好きな人好きかもしれない、うん、グリルもめちゃめちゃ美味しいです、うん、しかもカロリーがない、あんまりない、はい、うんうん、野菜なんで、うんうん、ダイエットにはめっちゃいい。はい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 、もういいかもね、じゃあこれ、ね、めっちゃいいと思います、うん、てかシンプルに私結構今年は甘く作ってるんで、うん、シンプルに輪切りにちょっと太くしてもらって、うん、輪切りにしてフライパンで焼いてもらって、うん、塩コショウやって、うん、熱々じゃないですよ、うん、ちょっと冷めてから食べてもらったら、うん、この安田優美プロデュースズッキーニのうまさと甘さが分かると思います。うまいね、紹介がね。ズッキーニのあの B 級品とかなんか食べれるもんとかってあったりします？あ、ありますよ。あ、ちょっと食べてみたい、はい、いや、今日来るって聞いて収穫して、お、出荷しないで置いてたんですよ。 ありがたい。一番美味しいやつ。あら、素晴らしい、はい、楽しみや。おいきろんな手だよね。そうなんですよ、私ゴマフリも超うまいけど、ゴマフリも素晴らしいだからね、はい、こんなでかいの？これでかくなりすぎちゃった。マジ？はい、すげえ。これとかは美味しいと思います。あ、めっちゃツヤツヤしてる。あ、なに、このツヤがあると美味しいってこと？はい。あとこの切り口、新鮮じゃないですか。うん、うまいですよ、これ。生で食べたことないけど、私は。ないの？ない。刺し歯だから。あ、刺し歯なんだ。ガブってやったらね、この前割れちゃったから10万で買えたやつが。マジで？ジーマミー食べたら。ジーマミーで割れたのか。そう、できない。10万かけて大阪まで行ったのに。マジで？はい。結構重みあるんですよ。あ、重い。しっかり水分が入ってるってことだなと思ってね。ずっしりくる。ね、
本当色つやいいねこれね。そうなんですよ、うん、やっぱズッキーニも女もツヤが大事あ、しかも、うん、なんかズッキーニってお肌にめっちゃいいらしいんですよ。私朝昼晩ズッキーニ食べ続けてめちゃくちゃちょっときれくないですか、うん、ちょっとあの前来た時よりすごくなんかきれくなったツヤがいいよねなんかね。そうなんですよ、うん、指輪はいらないですか。どっちでもいいよなんか PR したいのそれ、うん、これはこれ始めお邪魔します。あ、本当だ、これだけの量、そして他にもあるし、農業ってすごい大変だね、うん、スピードとテクニックを兼ね備えてるんだよちょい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 入れるね自分のスキルアピール、はい、国内最高級のおズッキーニ、ズッキーニです。選ぶでは有名のズッキーニで有名ですまあ選ぶでは当然そうなるね。ここから当該でも有名ズッキーニの名前で、いやー売れたらいいですよね本当に。ちょっと私がいい感じの女の子に、うん、謙虚な感じの女の子に映るようにちょっと編集してもらって無理無理もう今からダメだできねえ。だったらもうほとんどピーピー入れないといけないじゃあなんでそのポーズ、写真じゃないから写真じゃない。こうやって食べてて横でずっとこうやってるって怖いわ。よくテレビで見るけどやるの初めてだわ。なんか畑で野菜をそのまま食べるって、ね、いただきます。刺し歯じゃないですか？大丈夫ですか？あ、結構甘い。甘いですよね。うんうんうん。てかほら見てください。ここの水分。うん、こんなズッキーニ見たことありますか？ここの水分。これ水分ですよ。糖分と水分が出てきてます。すごい音してるね。すごい。はい、痛くない？大丈夫大丈夫。割りながら CM みたいな音ね。あのね。うさぎさんみたいな感じに見えてきた。うさぎさん。でっかいね。うさぎさんが人参食べてますみたいな。うん、金城さん別サイズ食べます？いや僕は歯が弱いんで。いや私も歯差し歯なんで、うん。もう降りたくない。まあこの場で全部は食べれないからとりあえずうまいっす。朝収穫して全部収穫してこうやってね持って、うん、ほんでなんかあの全部種付けするんですよ、うん、あっちもこっちも、うん、そしたら腕太くなっちゃう。まあそうだろうねたくましいですよ、ね、筋肉もりもり元気もりもり、うん、だって普通に持ってるけどこの1本の重さからしたらそこそこ重量あるもんね。全部で多分15キロぐらいになります、パンパンにやったら。はい、でそれを2つ持つんで、うん、すごいな、はい、あでもおにぎり3個ぐらい食べるんで逆に太るっていうこの忙しい時、あ食べ過ぎちゃうから。そうですそうです。ちょっと私のお尻見ました、超でかいなと思って。え今見てない今見てない突然やなそう今年バナナ畑にしたと、来年収穫で。いやこれ全部私植えましたからね。すごいな、穴掘って。へえ、はい、5月ぐらいだったら。へえ、半年ぐらいでこんなに伸びるわけ。そうですよ。逆に言えばこれは今まで何だと、何もない土地だったの？あ、ここはあのじゃがいも畑だったんですけど、ちょっと病気が多くなってきちゃったので、うんうん、でじゃあのバナナ植えようってなって植えたらめちゃめちゃいい感じで生えてきちゃって、うんうん、でもここだったら風が当たらなくて良さそうだね。そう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 。でこれを家で観葉植物みたいなのを使うわけ。でこの苗を売ろうとしてるわけ。そうです。はあ、とかオーナー制度。ああなるほど、はい。はいはい。近所下の名前なんて。正幸です。正幸さん、はい、こっち柱立ちますから。もしかしたらコロナがなくなったら、うん、自分のバナナを君に行こうみたいな感じで来るかもしれないし、うんうん、観光にもつながるし、で収穫は自分でしたいっていう人には、うん、ああいいですよみたいな、うんうん、なるほどね。あの収穫体験はなかなかできないからね、はい、そうですよ、ずっしり来るからね、うん、そうみんな収穫したいって言うんですよ、うん、よく走ってます私が運動で。まあ、走れるだけの広さがあるもんね。いやだってもうこんなに太いのに道路走ってたらみんながうわ有名走ってるやんダイエットみたいな感じで見るけどここだったら誰も見ないんだ。えここからだこれダッシュする。そうそうそうトレーニング。そう、有名ロードマジか。ここでもすごいあの開墾したんだね。全然前はなかったところ道、はあ、お母さんが2日でやりました、ね、これは愛の小道。
何がどう愛なの名称愛の子見てらっしゃる。ずっと出てくる石をどこかに貯めてたっていうこと。そうですそうです。でもうまいね、こんなにうまく積めないでしょ。私のお母さんね、石積み名人なんですよ屋根にも登るしね、何でもできるね、木にも登るし、そんな感じ。すげーな。でもこれ開墾ってだってこれね、もう思いっきり地層みたいなもんだから、もうこれがこうあったわけです。だって、はい、意味わかんない意味わかんないってここのレベルだもんだって、まあね、もうだ地形変わってるもんあれは、シークワーサーです。あー、あれこれ、今年のシークワーサーたわわなんですよ。あー、こんな感じ。いいじゃん、あるじゃん。ざわわじゃない、たわわ、たわわ、ちょっと持って帰っていい？あ、いいですよ、全然。金城さん、よくシークワーサー持って帰りますよね。うん、前も。好きなんですか？好き。大好き。じゃあ、シークワーサー、あ、じゃあ、ちょっと、おかしい。じゃあ、シークワーサーの良さを教えてください。何のためにかと思ったら。しかも食ったやつじゃない、これ。はい、うまいこと隠れてるわ。金城さんに、シークワーサーの良さを聞いてみたいと思います。ピヨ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 見せない見せないそれいらないだろ、それは。ですか、近所さん。はい、今までどんな人生でしたか？全然シークワーサーちゃうやろ。しょっぱい人生でした。しょっぱい人生でしたかけてきたやめてくれそんなの。酸味があって酸味が。でもこれシークワーサーはこの酸味がやっぱり一番いいですよね。そうですよね。よく何に入れて飲んだり食べたりしますか？あ、これはね、やっぱりね、焼酎と黒糖焼酎。こう、なんか香りがやっぱりいいですよね。よく合うんですね。合うんですよ。ちょっと向けすぎじゃない？うまそう。うまい。